では鍵盤の小口を交換していきます。黄ばんでるのもあるんですが、もうかなり小口そのものが反りが出てきておりますので、鍵盤の小口を全部張り替えていきます。では小口をまず剥がしていきます。このように小口のあと残り全部剥がしていきます。小口を剥がし終わりました。で、今から新しい小口アクリルを貼っていきます。では貼り付けていきます。これで乾いてからあと成形していきます。では新しく貼った小口、この余分な部分を削っていきます。まず粗削りして、後で仕上げていって完成したいと思います。大まかなところは、大まかなところ削り終えました。後で仕上げていきます。小口の張り替え部成形が終わりました。では錆びて茶色くなってしまった長板を磨いていきます。
はい、磨き終わりました。ではあと天板と鍵盤部との長板も同じようにやっていきます。鍵盤のガタガタになってるのを直します。鍵盤の高さを揃えていきます。鍵盤の深さを揃えていきます。鉄筋を揃えていきます。弦とハンマーの隙間を揃えます。Thank you.